はい、皆様こんばんは、カズチューブです。今夜もご視聴本当にありがとうございます。斜め向いてるな、よろしくお願いします。さて、今日戻ってきました。いつもの光景でしょ、風景でしょ、やりますね。オリックさん残念でしたね。今日はね、1点差まで追い上げたんだけども、序盤の失点が大きすぎたのかな。終盤8回もチャンスはあったんだけどもね、なかなかあと1本打てなかった。14アンダーを打ったんですがね、相手を上回る安打数ではあったんですが、あと1本ですよ。まあそんなゲーム続くんですが、今日8月26日、木曜日、仙台でのオリックス対楽天戦、7対6で、楽天勝ってオリックス敗れました。首位オリックス、2位楽天とのゲーム差は2ゲームに縮まっているということなんですね。先発の山崎颯一郎投手、バファローズ、2回5失点で敗戦投手ということになりました。今日は苦しいピッチングでしたね。本人もこの立ち上がりからこのまっすぐであったり、カーブであったり、引っかかりすぎたというコメントが出てましたけども、いきなりフォアボール、デッドボールでピンチを招いて初回の4失点、2回もまた失点というところで、なかなか立て直しが今日はできませんでしたね。で、その総一郎投手なんですが、過去2度、先週の火曜、木曜が雨で中止になりました。そのゲームが流れた、2度も流れてしまった。で、また、1週間この登板がずれ込んだ。その間に1つファームでは投げてるんですけどね、2イニングだけ、だけどその辺の調整は非常に難しかったと思います。そのコンディションの難しさ、敵地でのこの、首位攻防戦というね、精神的なプレッシャーもあったでしょうから、非常にこの悪いコンディション、状況が重なってしまった中での今日のピッチングであったことは確かなんですが、ただ調子をそこにね、ベストに持っていくというのも、これプロ野球選手の一つの大きな仕事、ピーキング、頂点といいますか、一番いい状態をしっかりと自分の登板日に持っていく、ピーキングなんて言葉を使いますが、こういった部分もやっぱりね、必要になってきますからね。だから今日のピッチングが彼にとっての調子の問題なのか、そもそも実力の問題なのか、というところにもなってくるんでね、実力の問題ということで言うと、実際に抑えてるゲームもあるんで、そんなことはない。だからやっぱり調子の問題なんだね。だからその調子をいかにそのいい形で自分の登板日に持っていけるか、ベストに持っていけるかで、仮にベストではなくてもこれ難しいんでね、ピッチャーの感覚というのはね、繊細だし、ベストの状態ではなかったとしても、じゃあその中でどんなピッチングできるかというのが、やっぱりこれから一軍でこう活躍していく、勝っていくためには、必要なことではないでしょうかね。また次もチャンスがあると思いますので、ぜひ総一郎君、頑張ってください。期待しています。で、総一郎が、5点失って、でその後反撃というところで、今度2人目の、山田投手がまた2点失うのかな。これがまた痛かったのね、実は。この後大量失点があってさ、その後じゃあ2番手以降でなんとかしのいでいって反撃を待つというゲーム展開に持っていきたいんだろうけども、先週の日曜日のゲームも、初回に中村剛也選手に満塁ホームラン打たれて、で、そこで山崎福也投手が早々と降板したんだけども、その後追い上げたんだよね。でそこですぐ2番手の増井投手が打たれて失点があった。でこれでやっぱりね、追い上げムードというのが、結構苦しくなってくる、しぼんでしまうということはありますよね。だからこの、先に点を取られて、先発ピッチャー崩れた後、どういうふうにこのゲームを立て直していくのかということを考えると、やっぱりこの2番手以降のね、ピッチャーというのは難しくなってくるのかなと思いますね。でそのピッチャーでいうと、今日は山崎総一郎投手が先発して、その後山田投手、ここまで失点だよね。だから序盤に7失点というのは痛かった。でその後つないだ、漆原、富山、澤田といったあたりが、ここしっかりね、抑えたのよね、5回以降で。この5回以降抑えることができたことによって、追い上げ体制ができていったわけで、この3人のピッチャー の今日のピッチングは素晴らしかったと思いますね。なんとかここでしのいでいった、その中で、今日はヒット14本打って、形としては則本投手をマウンドから引きずり下ろしたというゲームではあったんだけども、だけどもやっぱり序盤の失点が、苦しかったということになりますよね。でまずは、
ホームラン攻勢で追い上げた。4回は吉田正尚選手のホームラン、6回には杉本選手のツーランとジョーンズのホームラン、ジョーンズも日米通算300号まであと2本まで迫ってきましたが、その中でホームラン攻勢で追い上げていった。でそして、7回にまた点を取って、1点差までいくんだよね。でこれは素晴らしい。で痛かったのがやっぱ8回だよね。ワンアウトランナー3塁1塁のチャンス、さあ上位打線でと、下位打線でチャンスを作った、で上位に回ってきてというところで、点が取れなかった。まあそれは毎回毎回打てるわけじゃないんだけども、やっぱりこういった追い上げていく中でのね、今日の流れ、6回に、点を取って7回も点を取って、こう流れがちょっとオリックスに来ていたと思うね。で実際にこの8回にもチャンスが訪れた、まあ、そういった流れ、モメンタムっていうのをやっぱり生かしていきたかったのかな。この無得点かが非常に痛かったのかな。ここで同点に追いついていればという、まあ、そんなケースでしたね。まあたらればというのはダメなんだけども、そうですね。で今日敗れて、まあ、追い上げた、本当に今年のオリックスは最後まで諦めない。ラオ選手の途中のね、ホームランのコメントでもまだまだ、イニング残ってるんでなんとか追い上げていきたい、という話していましたけども、今年のオリックスの場合は本当終盤になってもなんとか、繋いで点を取っていこうという姿勢がある。まあ、今日もそれは見えました。まあ、そこで最後の仕上げの一本が出なかったということはあるんだけども、本当その辺が去年とは違う今のオリックスのこの力というものを感じるわけなんだけども、ただ、まあ接戦で負けるも大敗で負けるも同じ負けは負け、1敗という意味は変わりがない。今日接戦で負けたからといって、ゲーム差が 0.5 ゲーム差しか縮まらないというわけじゃありません。1ゲーム確実に縮まって2ゲーム差になっています。これはもう現実ですから。だからもうこの14安打放つというね、本当打線の意地は、見せてくれました。則本も打ったし、だけども勝てなかったというところで、さあいよいよ明日からホームに戻ってのホークス戦ということ、3連戦ですね。明日の先発ピッチャーはバファローズが山本由伸、一方のホークスがマルティネスということになりますね。この2人、山本投手は先週のゲームで2桁10勝に到達、と思って宮城に並んだと思ったら宮城さんが日曜日勝って、土曜日勝って、また11勝と1つ先に出た。なんとか明日また宮城に追いつきたいという山本由伸ということになりますね。まあ、今シーズンは、対ホークスは2勝1敗、対戦防御率は 1.27、まあ、抑えてはいるんだよね。ただ相手のマルティネスが対オリックスは今シーズン3勝負けなし、しかもご覧のように防御率見えるかな、 0.47、ね、1試合9イニング投げても1点取られないという計算です。ですから、まあ、明日はもう普通に考えれば投手戦なんでね、もうこれ2点勝負みたいな感じのゲームになってくるんで、さあどんなゲームになるのかということですね。まあここまでずっとマルティネスにはやられていますんで、なんとかこのマルティネスを、早い段階で攻略して、山本投手に11勝目をということ、まあ、それと日曜日負けて、水曜日引き分け、今日木曜日が負けてます。引き分け挟んで連敗です。なんとか連敗はね、止めておきたいんで、明日のゲームが非常に重要になってきますね。というわけで明日からはホークス3連戦ということになって、まずは山本投手で初戦取りたい。そして山本投手が勝てば、勝ちがつけば宮城と並んで11勝ということになるわけですね。まあ、その辺どうなりますか。相手は難敵マルティネス。ホークスもね、今ちょっと後ろのピッチャー、まあ、岩崎投手が今ちょっとクローザーから外れているという状況ではあるんでね、また後ろも再編されていますが、まあ、でも甲斐の投手であるとか戻ってきましたしね、なかなかあそこは層が厚いですね。その辺をどう打っていくのかということになります。デスパイネが調子を上げてきていますからね、その辺ですね。明日からいよいよ3連戦ということ、ホークス戦、京セラドーム大阪です。で僕は、あさっての土曜日実況担当ということになりますので、普通に行けば、宮城投手と、ホークスが石川修太投手かなという感じになってくると思うんですよね。さあどうなりますかということ、あさってが大村の実況担当、明日は誰だろう、ちょっと、覚えておりませんが、というわけで、
今日も最後までご視聴本当にありがとうございました。悔しい木曜日、いや本当悔しい木曜日、よく追い上げたんだけども、あと一本だよね、まあ、このあと一本が本当にこの難しい、ここで勝敗を分けるわけですからね、まあ、しかし総一郎投手は、まあ、今日は悔しいマウンドにはなりました、アウティングになったんだけども、なんとかまあ次の、ね、ピッチングチャンスがあれば、そこで、いいピッチングを披露してください。期待しています。今夜も最後までご視聴本当にありがとうございました。残念、明日からは京セラだよ。許して。